見える見えるじゃあリハーサルしましょうか。はい、リハーサルです。はい。練習って大丈夫大丈夫。はい、どうぞ。ホッシーのみんな集まれ。はい、皆さんこんばんは。ホッシーのみんな集まれ、本日も始まりました。メインパーソナリティはホッシーこと星崎浩二です。そして本日のサブパーソナリティはひげおやじこと中地です。よろしくよろしくね。お聞きの放送は周波数 FM80.6MHz コープアップルタウン2階にあります FM レキオからお届けしております。そしてインターネットサイマルラジオを通して全国の皆様にもお届けしております。それではホッシー、今日も元気に行ってみましょうか。イエーイ。イエーイ。さやちゃんイエーイして危ない危ない。こんな感じで。さあ、ご準備はよろしいですか。ご準備よろしいですよ。じゃあ全世界に配信しますよ。さやちゃんの全米デビュー。緊張してきた。北極から南極まで。チャールも見れるはず。世界で見れるって。流れてますよ。ホッシーのみんな集まれ。はい、皆さんこんばんは。ホッシーのみんな集まれ、本日も始まりました。メインパーソナリティはホッシーこと星崎浩二です。そして本日のサブパーソナリティはひげおやじこと中地です。よろしくね。よろしく。お聞きの放送は周波数 FM80.6MHz コープアップルタウン2階にあります FM レキオからお届けしております。そしてインターネットサイマルラジオを通して全国の皆様にもお届けしております。それではホッシー、今日も元気に行ってみましょうか。イエーイ。イエーイ。さやちゃん。はい、皆さんこんばんは。今夜もですね、楽しく愉快にホッシーのみんな集まれお送りしていきたいと思います。それではですね、まずはじめに、恒例の自己紹介を簡単にやっていきたいと思います。まず私ホッシーこと星崎浩二です。イエイ。オフィス星崎の代表をしております。ファイナンシャルプランナーとして、資産業のアドバイスをしております。株式会社オキセイコンサルタント代表の中地と申します。3回目の出演になりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、くも字で靴をやっていますシュービーの荒崎と言います。よろしくお願いします。よろしく。そしてさやです。小学2年生です。よろしく。よろしくね。
はい、それではですね、本日のゲストを改めて紹介していきたいと思います。中志さん、よろしくお願いします。雲文字で、オーダーの靴のお店をやっている荒崎さん、シュービーの荒崎さんをお迎えして、今日のフリートークを進めたいと思います。はい。荒崎さん、最初から、一番気になっているところで店名のシュービーですけども、はい。由来の方を教えてください。シュービーはシューズのシューにおー B は B 同士の B で、お人それぞれによって例えばシューズアーショッピング、シューズアー例えばデート用とか、シューズアー仕事用、人それぞれに合った靴をっていう意味をつけています。おー、なかなか深いですね。ちょっと後付けもありますけど。ちょっと被るんですけども、お店のコンセプトとかっていうのは、はい、お店は、婦人用のオーダー靴をメインにしていまして、足を測って靴を一足一足作っています。じゃあもう既製品というよりも来ていただいて、はい、全部作ってもらうような形になってるわけですね。はい、おじさんの靴はダメなんですか？そうですね。おじさんの靴前はちょっとやってたんですけど、はい、女性に絞ってます。だそうです。わかりました。すいません。あら残念。じゃあなかなかその県内でも、靴をオーダーで作る店っていう自体が少ないと思うんですけども、ましてや女性の靴職人っていうのは、なかなかいらっしゃらないと思うんですけども、靴職人になろうと思ったきっかけとかその時期とかっていうのはどうなってます？一応今現在は私自身が靴を全部作ってるっていうことではないんですけれども、もともとパタンナーといって靴の型紙を取る仕事をやっていまして、きっかけは高校ぐらいの時になんか物を作る仕事をしたいなっていうことでたまたまこう靴を見つけてっていうのがきっかけですね。すごいですね。僕もだからオーダーで靴を作ったりしたことがあったんですけど、おじさんが作るっていうイメージが、おじさんの靴をおじさんが作るっていうそうですね。ホームページの方も拝見したんですけども、なかなかポップなそのおしゃれな靴があって、やっぱり女性ならではのとても季節感が出てて、とてもいいなって思ったんですけども、だいたい客層というか、お客さんはどのような方が多いんですか？今一番多いのは30代後半から40代前半ぐらいの働く女性が多いですね。結構リピーター多いんですか？そうですね。もうほとんどリピーターさんっていう感じですね。半分以上。口コミで広がっていく。そうですね。宣伝なかなかしないんですが、皆さんのご紹介でなんとか。一回作ってしまうと、既製靴がちょっと履きづらくなるんですよね。癖になってしまう靴。癖になってしまいます。そうなってほしいな。最初の集客はどうやったんですか？ですね、本当に自分で集客何か広告出したりっていうことはなかったんですけれども、たまたまオープンした時にいろいろメディアで取り上げていただいたりして、それがつながってっていう感じですかね。さやちゃんの靴も作ったんですか？数足すぐ大きくなりますからね。大人と違って。スニーカーばっかりです学校は。お父さんが作ってくれる。そうだね。でも月にだいたい何足ぐらい作れるもんなんですか？もうこれ大変だと思うんですけども。そうですね。何足でも今一人で作ってるわけではないのであれなんですけれども、たくさん作れますので。なんか何ヶ月待ちとかって。今1ヶ月ぐらいです。すごいですね。でもなかなかデザインから考えていかないといけないので、お客さんにどんな靴がいいって言ったって雰囲気しか多分伝わってこないと思うんですけども、それやっぱりデッサンか何かこの。ですね、うちはデザインからオーダーっていうことではなくて、デザイン自体は決まっておりまして、最初から作るとですねやっぱり出来上がった時に履き心地がわからなかったりするので、デザインが決まっていてサンプルをサイズごとに用意していて、試し履きしてそれをセミオーダーですね。そうですね、最初から作っていくんですけれども、
いやいや実はですね私何年前ですかねはい、お伺いしたことあるんですよ。そうですね。はい。はい。ああ、そうそうそう。その時お店にですか？お店にああ、ちょっと野暮用で。ええでも本当に雰囲気のいいああ、はいところで僕も作ってもらおうと思ったんですけどその時も確かダメだって言われて覚えてますけど。まあまあ、やっぱりメンズはやっぱり女性にってサロン的には女性って絞り込んだ方が多分はい、いいと思いますよね。うんそうですよね。こういうおじさんがいると隣でオーダーするのもなかなか。そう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 。私が言うと営業妨害ね。いえいえお店がちっちゃいので女性に絞ってます。いやでも東京の方ではい靴を作っている夫婦の方の、あれがあって、どこだったかな場所ちょっと忘れちゃったんですけど、なんか6ヶ月待ちだの1年待ちだのっていうような、はいはい。種類は 2,3 種類しかないんだけど、なんかそういうのを作ってるって方、僕なんかもう足の形が悪いんで、既製靴買ってきて足に慣れるまで半年ぐらいかかるんですよ。あ帰ってきてははいキーパー突っ込んでちょっと伸ばしてみたりとかってやるので、だから本当いつも辛いなと思って履いてて、今日履いてる靴2年ぐらいなんですけど、やっとスルッと履けるようになったかなっていう感じで、でも本当に男性はそれに耐えられる方も結構いらっしゃるんですけれども、女性はもうそれが足痛いとか豆できたとかっていう風になるので、なるべくそういうのが起きないようにっていうことで、ヒールがないからですね、男性のものはどうにかなってて、それだけでも楽ですよね。でもやっぱり中には一応オーダー要望聞いて作ったんですけど、はいやっぱちょっと合わないっていう方もやっぱり中にはいらっしゃいますか？います。あ、そうですね。うんはい。うるせえなと思うけど。あ、いえいえいえ。どうしても歩くときにこう例えば立った状態で計測するんですけれども、うん歩くと足の形も変わるので、そうですよね。はい、2、3回こう補正したりっていうことはあります。実際歩いてみると違いますもんね。そうですね。で結構外反母趾になられてる方が多分来られるんじゃないかと思って、そうですね。トラブルある方も多いですね。既製靴がどうしてももう当たるんですよね。はいはい、そうですね。あと、そのヒールの靴とかもそうなんですけども、はいもうちょっとスニーカーみたいなものとかもお作りになってるんで。はい、カジュアルな靴もありまして、旅行用ですとか、ちょっとこうレザースニーカーみたいなのもありますね。僕なんか革靴履いてると、はい営業先離島なんかに行くとはいすごく歩く時間が長いんですけども、そういう時にもうちょっとスニーカーに近いあソールだといいなっていそうですよねつも思ってて、はいはいはい。ですねちょっと話変わりますけども、お店のキャンペーンとかですね、はいあと個人的にやっていらっしゃる公演の、PR の方がありましたらよろしくお願いします。ですね、ちょっとお店ではないんですけれども、私が起業して、いろいろ得た知識を話す場がありまして、はい。 3月5日にほう沖縄女性財団主催の、はい。企業力の磨き方っていうものでちょっとお話をする機会がありまして、3月5日土曜日18時半からティルルの1階でやってますので、興味がある方ぜひよろしくお願いいたしますこ。れもおじさんは聞きそうですね、一応女性女性ですね企業はいそうですね。を希望した女性うん失礼いたしました。男性にも女子力は必要ですから。必要ですよね。そうよね。そうですね。あとお店の方はキャンペーンとか今はもうバレンタインがそうですね、一回落ち着きましてまた4月頃から夏物とかサンダルとかが入ってきますのでよろしくお願いします。あとなんか今後のね事業展開とか、はい、なんかそういう将来向けてのなんか希望があればちょっとお聞かせ願いたいんですけど。そうですね、今はオーダーの靴をやっているんですけれども既製靴ちょっとこう履きやすいなとか、うんちょっとお値段も抑えた既製靴とかも展開していけたらいいなっていうふうに思っています。じゃあ最後に会社の住所と電話番号、連絡先をお聞かせ願えれば。はい、シュービーは那覇市雲寺 3-5-7、電話番号が 098-862-3640 です。はい。今日はゲストに荒崎さんを迎えてフリートークをしました。はいということで、ぜひですね、ラジオを聴きの方は、足を運んでいただければと思います。おじさんは行かないようにね。
いやいや、かみさんに買ってあげる。そうですね、そうですね。お待ちしてます。はい、ありがとうございました。それではですね、この辺りで曲をお送りしたいと思います。お送りする曲は Mr.Children の旅立ちの歌です。テンパるねこれ。よく振るけど何も書いてないけど。いや、最後の締めをね。あ、そういうこと。そうそうそう。なんかこんな感じでしたね。これなんか言い忘れたかな。一時言ってたんだけど、はい、長くなりそうなもんしかなかったからね。5分半です。そんなにあっ4分ぐらいでフェードアウトして。フェードアウトします。4分ぐらいでね。た。聞こえる？あっという間ですよね。あっという間ですね。あっという間なんですよ。だと疲れた。疲れた？緊張した？緊張した？まだ映ってるよそれ。ここはいいけど、次はね、なんて言ったって失恋だからね。見せてどれ次失恋っていう最後どうする？次なんだ失恋か。どれどここれこっち？お母さんあんまりだってお母さん緊張する。いや、名前は書いてないけど、その隙間全部お母さんがしてもらうんだよ。このフリートークはもう3名でのそうそうそう。話なので、どんどん喋ってもらいますので。それじゃもう、そうなのお母さんって聞いてもいいんだよ。恋愛ネタないんだけど。大丈夫です。彼がいますから。いや。師匠。師師匠。そう聞かせられない失恋ネタしかないんじゃないいやいやいやですか。もう具体的な内容は聞きません。あれ北地区ですよね。西地区なんですか。場所は西地区ですけど、あ、そうですね。入ってるのは北地区だったと思います。まあ北の幹事やって頑張ってるんで、いやいや。またちょっと機会があったら北の方でね、よろしくお顔願いし出していただいて。水飲まないのます。飲んだ今。まあでもいいですよね、靴本当。僕ももう次の一足はオーダーって思ってあれが1年ぐらい経つけど、県内で作るんですか？前は受付はこっちでやってるんだけど、向こうで作るっていうのをやったんだけど、7万ぐらいするんだよね。いいお値段。ちょっといやいや違ういやいや僕なんかもう3万ぐらいの靴でも高いぐらいのみたいな。多分5、6年履きますからね。ぶちぶち。あ、そうか、宝男性はいいのか。女性はね、デザインの問題もあるから。そうですね。女性の方が回転も早いですし、ファッション性が結構早いですよね。年はこれだけど来年はですね、春物秋物夏1分前です。お母さんの友達似てるかな。さあ旅立ちマイク今できてるいたお送りした曲は Mr.Children の旅立ちの歌でした。はい、ここからはですね、フリートークを引き続きやっていきたいと思うんですけれども、本日のテーマはですね、失恋。失恋といってもですね、失恋からの回復力。
回復力。立ち直り力っていうね、そういうテーマでですね、皆さんの過去を暴いていきたいと思いますけれども、失恋をしたことがある人。はい。はい。ーい。そうですね、みんなありますね。さやちゃんはないね、まだね。最初の失恋って中地さんはいく僕はどれかなと思ってるんですけども、やっぱりアイドルにですかね。アイドルに僕はあまり芸能人とか興味がなかったんですけど、さつきみどりとか古い桃江ちゃん、桃江ちゃん。桃江ちゃんのレコード全部買ってて、あで三浦の野郎に持ってかれた時持ってに帰った時にはもう巨像は好きにならないと。それが最初の失恋です。まあ大きなもので言えばですね、荒崎さん最初の失恋っていくつぐらいですか？ですかね。小学生中学生。そうですね。なんかぼんやりぼんやりと終わってしまったのぼんやり中学生とか。いいですね。そうですか。はいで、長瀬さんそれはそうか、長瀬さんの場合は桃江ちゃんだからあれですけども、荒崎さんの場合はその失恋って振ったんですか、振られたんですか？何にもなくです。何もなく自然にはいまあね、まだ学生ですからね。言えなかそっか。ね。じゃあ中地さんはその立ち直るのにどれくらいかかりました？さっきの話はあれずっと尾引いてるので、まだ尾引いてる。あんまりまだ尾引いてる。いやもう引いてないですけど、まああれからそのテレビに映る人を好きにならなくなったという後遺症はありますけども、まあ基本的に僕の場合はその結構引きずらなくパッと終わってしまいます。意外ですね。深くも入らない代わりに引くのも早いので、だから毎晩ね、せんべろであぐちぐち言いながら酒飲んでそんな忘れることは上手なんで。荒崎さんは立ち直るの早い方ですか？そうですね。一日泣いたら終わりみたいな。いいですね。泣きもしないけど。便利ですね。さすが女性は強いですね。去年の10月にですね、失恋の痛手ということでですね、イギリスのロンドン大学とですね、ビンガムトン大学ってどこかよくわかりませんけどで研究者が研究を発表したらしくてですね、96カ国の5705人を対象に調査をしたそうです。で、調査の対象の人の 75% が別れの経験があると、そのうちのさらに 75% が、複数回の失恋の経験者だそうです。そうでしょう。でそこで見られたのはですね、男性よりも女性の方が別れた直後の精神的なショックは大きいと。女性の方が。直後は。女性はですね、その失恋の悲しみのレベルが圧倒的に高くてですね、心身ともボロボロになる場合が多いということだそうです。もうこの世の終わりを迎えたようにですね、そのような状態になるらしい。中地さんはなんかそういうもうこの世の終わりだみたいな失恋はしたことありますか？したのかもしれないですけどね。回数が多すぎてですね。回数が多すぎて体勢ができてしまってるんですよ。悪い男だ。いや振られてますから。振られてその失恋ですから。またかよみたいな感じなんで、そこでちょっと体勢ができてるので、そこは。でもさっき言ってたように女性の方がボロボロにこう失恋で泣いてたりするのをよく見かけたことがあるんですけども、意外と皆さん次に行くとキャロッと「そうなんですよ。嘘!」ってそうなんですよ。あんなに泣いてたのにもうできてんじゃん次がってね思うこと。泣きながら次を作ってるっていうそんなみたいですけど、荒崎さんはもうボロボロにもうこの世の終わりだみたいな経験はあんまりないかあんまり。も。そうですね。結構ドライなんですね。そうですね。スーパードライです。もうね、もう私が大変なんですよ。もう今で引きずってますからね。もうね、まゆみちゃん。伝説ではよく聞くんですけど、今でもねカラオケを歌うとねまゆみちゃんと叫んでしまうという。でみんなもう僕はカラオケ歌うと「デーゾまゆみちゃん」ってでもね誰も見たことがない。私はもうねほとんどどんな人だったか覚えてない。
でですはいどうぞいいです忘れ方っていうのも多分人それぞれ。そうなんですよ。うんで先ほどね話ありましたけども女性の場合は、直後は、非常にショックなんですけども、自分の傷を癒す時間をですね、うんある程度設けると比較的あっけらかんとうん回復する、なんか分かるような気がします。わかる。うんで対する男はですね、一見そのコロッと女性を変えて中地さんみたいにいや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 片手がないように見えるんでですけども、結構その、引きずるとうんいうことだそうですね。うんだからその人によってはですね、うん失恋の状態を、10年もうん15年も引きずり続ける男性が結構いるらしい。いますいます私はもう30年引きずって長い。毎毎日。いやでも分かりました。僕がなんで軽いかっていうのは、はい実ってないからです。その失恋って片思いなの？振られてますかあら。最初の入り口で。ああだから軽いんです。あだから回数が多いんです。そうか、付き合って振られた別れたわけじゃない。すぐ好きって言うんですよ。そういう好きって、はい僕に言わないで。そうか、付き合う前に振られれば。そうっす。だから傷が比較的。そうなんですよ。もうだってラジオだから言いにくいですけどうちのかみさんと結婚したのも20歳ぐらいなんで、そうなんだ。中学からの同級生なんで、へー。大きな失礼をたくさんしたとかっていう話をするのもどうかっていうそうですよね。奥様。どのタイミングでっていう話そうですよねちょっと時系列が気になります。そうですか。ということになってしまいますので、そこら辺もあるのかなと思ってるんですけどね。花咲さんはどうですか、男性と女性とその失恋からのそのこう立ち直り方っていうのはどっちが早いと思います？私は女性かなと思ってましたけど。やっぱ女性が早いですよね。絶対そうですよ。絶対そうですよね。絶対そうです。一回カラオケ行ったら終わりですから。そんなこと歌で晴らすっていうやつね。じゃあね、あの後何千曲歌って。3曲ぐらいで。 3曲ぐらいでもう何回浜田省吾歌ったこと歌えば歌うほど傷が深くなっている。いやでも意外とですね男性は多いと思いますよ。次の恋愛にずっと行かないでいる方が。私次の恋愛に行ってもですね、過去のものとしてなかなか割り切れないんですよ。いやそうやっぱりねまたどこという気持ちはないですよ。ないですけども、なんかねこう整理がつかないっていうんですね。それが男ですから、その先ほどの研究結果でもですね、女性は過去の恋愛は過去の恋愛として終わった後も語ることができるけれども、男性の場合はですね、なかなかもう終わったことというふうに割り切れない、そうですね。ですから女性の場合は別れてしばらくして別れた彼の話をすると、あまりその別れた彼のことをあまりよく言わない、よく言わない嫌な気持ちよくわかる。ネガティブな感情しか本当に怖いですね。今日は打ち当たりしてる人多いと思いますよ。むしろね、別れてよかったというふうに気持ちを切り替える。そうですね。すごいそれよくわかります。ポジティブですよね。男ネガティブじゃないですか。そうなんですよ。男性は生物学的にはですね、子孫を繁栄させるためにパートナーを選ぶ方なので、比較的割り切れるんじゃないかと思いがちなんですけども、心と体は別ということで、男性は男性でやっぱり別れた直後も確かに悲しみに陥るんですけども、やっぱそれ以上にやっぱり引きずってしまう。たくさん見ています。引きずってる方を。で例えば永瀬さんは立ち直るきっかけとかっていうのなんかあるんですか？時間じゃないですかね。時間ですか？時間でやっぱり時間しかないかなって思いますね。でも次のものに行かなかったらそれは多分時間が経っても少しは引きずるんじゃないかと思うんですけどね。打ち消してくれるような次。でもまだ引きずってるのに気持ちが引きずってるのに
次のなんかこうああとかってそういう気持ちになります？薄中地さんはなりそうですね。薄くなっていくじゃないですか。薄くね。薄くなってってある程度までいったらあーそりゃそうなのかなって思ったりするんだけど、でもね僕すごい好きって言っちゃうんですよ。悪い男だ。そうなんですよ。振られても軽いんですよだから。ああそうですね。え荒崎さんはどうですか。なんかこうまあ立ち直るきっかけ、まあ一晩泣いたらもう立ち直るって言ってもう泣いてカラオケ3曲だったらはい、もうすっきりして仕事頑張ろう頑みたいな。張ろうと。あその時に歌うのはドリカムの歌。そうですね。やめてください。次かかりますけどね。はい、よく言われるのがですね、女性はですね失恋をして角を曲がればもうあとは振り返らない。うん振り返っても見えない。はい男性の場合は失恋街道をまっすぐに進むので、うん振り返れば振り返るほどずっとね見えてる。寝ていろんな人が見てました。ですから荒崎さんはね、まあこれからまだいろいろええあるかもしれませんけども、私と中地さんはね、はい。もうこれからでもわかんないですよ。何がですか。いやもうこれからこうに落ちるかもしれませんね。誰が二人ですか。うんでもそれはないですよ。いやいや今まだここあれ10年ぐらいは落ちませんけど、ええ例えばですよ、うん。 70とかあそういうことです。 80になってね。もういろんな状況の中で独り身になったらもしかしたらうん。ね隣のおばあちゃんにいやいやいや。恋をするかもしれない。あそういうことですか。そうそうそうあそれはまああるでしょうね。でその時のためにですね、ええどうやったらその失恋の痛手から立ち直れるかっていうのはやっぱ男ってこういうものなんですよ。自覚しておいた方がいいかもしれませんね。回復力をつけれって言ったって、そうですねこれなかなか鍛えられるもんじゃ。そうですね。ただ私たちの場合は後輩とかうん。会社の部下とかから相談を受けた時にですね、やっぱその辺の男性女性、ねええ特徴をつかんでうん。優しくね時間をかけて、うんせんべろで話を聞いてあげたりとかですねすぐにいい男性を紹介してあげたりとかしていただければですね中下の会社もね社員もでも社員もほとんど既婚者ですか。いや独身多いん独ですよ。身多いんですか。振られたりしてんのかな。多分してると思いますよいつでも元気なんですけどね。から元気ですよ。あそうですかね。そうも見えないんですけどね。そうか荒崎さんははい会社は社員っていうのは、スタッフが一応一人いまして、はいはいアルバイトです。あこのアルバイトの人出演したなとかって思うことあります？ですね、ないです。ないです。はいそうですか。今言葉を探していま探してす。ますねはい。はい引き出し今開けて探してます。ね、世の中で何が起こるか分かりませんので、もし今後ね失恋をするようなことが万が一にあればうん。早く立ち直るように頑張っていきたいと思います。ということで、取り留めのない話でしたけれどもフリートークのコーナーを終わりたいと思います。盛り上がっていますがこの辺で盛り上がってるかな。盛り上がってます。盛り上がりましたね最初ね。この辺で音楽を入れましょうか。お送りする曲はドリカムのアゲインです。よくよく考えたらそうなんですよ。ずーっと結婚して長いから大きな恋愛するはずがないじゃないですか。してるって言ったら奥さん心配しますからね。まああんまり帰ってこないからそうなのかっていう話じゃない。私は卒論提出済みなあので。僕ずっと留年してるので。初めて女優付き合い19の時なんですよ。あ初めて付き合ったの。それがまゆみちゃんです。初めて付き合った。あすごいまゆみちゃん。まゆみちゃんですね。すごい素敵な方だったうんん、ですね。ドクタースタンプあられちゃんみたいな感じ。可愛い。この丸を大きい目がとものようなことでオーバーオール着てたの。でも周りのその友達見ても引きずってる人いますよ。で未だに次に行かないのは言いますんで。男子は多いですよね。うん女性はもうめちゃめちゃ早いです。で結婚しててもその過去の大失恋を引きずってる人いっぱいいます。宮原さんは高校時代の友達とかってたまに会うとやっぱねそういう話で花が咲きますよね。あの時が。そうそう。
あの時俺があれだけ協力してあげたのになんでやっていかなかったの。まあね、でも大人になるとそういう錆びついてくるからなかなかそのうんね、大きな恋愛ってブレーキかけちゃうから、宝町の社員も独身なのかな。でもね、僕は思うんだけど、何回も僕ら年取っていろんな経験をすると一応ねこんなもんだっていうのが分かるので、うん人にはアドバイスできるんですようん経験でも、自分がその場になった時にね、その気持ちと理屈が、ね、まあそうですよ。ついていくんだろうかっていうのは不安です。不安っていうか別に不安になる必要ないんだけど、そうですよね。まあ言ってることは分かるんだけれどもっていうところなんですよね。気持ちがついていく。分かってはいるんだけどって、大体友達と相談する時っていうのはそうだって言ってほしいんだよね。そうですよね。僕はもう完全に決めてますね。報告ですね。本当に本当に A か B かって聞くっていうことはあんまりない。そうですよね。反対されるために言わないですもんね。そう。まあでも分かんないよね。その老人ホームだってそうだよね。取り合いが取り合いがすごいみたいですね。人間関係がそう私のおじいちゃんとったそうケンケンからなんか一番若い人が常にあれって言いますね、女性も。そう下本さんが言ってました。そうなんだよね。結局棺桶に入るまでずっとこうそう続くっていう。僕はね大事だと思いますよ。うんやっぱり恋心を持つっていうのはね不適切な行為をしてはいけませんけどね、まあねそういう気持ちっていうのは大丈夫だと思いますけどね。大丈夫。これも流れてるからね。ちょっと気をつけないといけない。あ、そうか今も流れてんだっけ。あ、そっかそっか。見てないと思うけど。みんなあれですからね。フィクションですからね。フィクションですけどね。この番組はもうフィクション。マイクは切ってます。1分前です。これ世界中流れたら大問題。大変大変。お願いします。はい、お送りした曲はドリカムのアゲインでした。それでは毎月恒例の素人にもためになる経済こぼれ話に移りたいと思います。経済というと硬くて難しい感じがしますが、そこを楽しく分かりやすくさやちゃんにも分かるように、はい、欲しいこと藤崎さんにお話ししてもらいます。欲しい、どうぞお願いします。はい、ということで本日も始まってしまいました欲しいの経済こぼれ話、本日のテーマはですね、女性活躍推進法というちょっと小難しい、題なんですけれども、去年の夏にですね、女性活躍推進法という、法律が、成立施行されました。はい、これはですね、女性を社会で企業の中で登用するための、行動計画づくりを求めている、法律なんですね。で、国が掲げる目標、女性課長を 15% にしようというですね、そういう目標を掲げて、この法律ができたんですけれども、よくね最近女性の管理職を何%までにしましょうとかって目標をよく掲げますよね。綾崎さん、ああいう目標っていうのは掲げた方がいいと思います？どうですかね。私は別に数字に落とさなくてもいいかなっていう感覚はありますが、無理にね。はい。中津さん。いや結果を決めて行動を決めるのは確かに分かりやすいんですけども、しかし
ちょっと 15% っていうのもどうかなと思うけども、そのために施策をまずちゃんとやって、まあ、それでまあ自然に増えていけばいいのかななんて思うんですけどね。本来であればね実力主義で、男も男性も女性も関係なく、優秀な人間がまあ管理職キャリアを積んでいくのはいいのかもしれませんけど、やっぱなかなか女性の場合はいろんな問題があるので、また男社会だったりするので、やっぱりある程度そういう目標を決めて半ば強引にやっていかないと、なかなかその女性のキャリアを積みたい上に行きたいと思っている女性はなかなか上に行きづらい状況がもしかしたら、あるのかもしれないと思いますけども、この女性の活躍推進法のポイントっていうのはですね、これ従業員が301名以上の企業まあ大企業ですね。の話になります。行動計画作りをですねこれ義務付けてます。で第一ステップがですね、自分の会社の女性の活躍状況を把握して調査分析することですね。例えば採用者に占める女性の比率、何名女性を採用しているかとかですね、勤続年数の男女比とかですね、労働時間の状況とか管理職に占める女性の比率とか、こういうものをまず調査をして分析をするというのがまず最初ですね。その次がですね、この行動計画を策定する。どうやってその管理職を登用していくのかという行動計画を策定して、都道府県の労働局へ届けてないといけないんですよ。で社内で公表しないといけない。計画期間、数値目標、取り組み内容、取り組みの実施時期とかをですね、具体的に、書いていかないといけないそうです。そして、ステップ3がですね、その結果を、公表すると。情報を公表しないといけないというこの3段階があるそうです。でそれぞれの段階で国の方から、認定マークっていうのがついて、ちゃんといやよくできましたっていうね、ちゃんとやってますねっていうところはなんかそういう認定が、行われてですね、厚生労働省の方で、オープンにしていくという、そういう、推進法らしいんですけど、どうですかこういう推進法は役に立つと思います？ちょっと難しいところで、その能力を、ある程度判断するべき問題なのに、パーセントがあれば、残ってる女性の方を無理やり課長級に上げないといけないという、そのおかげで例えば女性の管理職って使えないやつ多いよねって言われたら、かえって女性の方々に失礼になるので、そこはやっぱり男女同じハードルをくぐってもらった方がいいんじゃないかと。ただその逆差別って、優秀な男性とそうでもない女性、客観的に見て、でも女性管理職が少ないからといって優秀な男性を差し置いて、そうでもない女性を上に上げちゃうと、これまた逆効果ではあるんですよね。組閣にたまに見られる。そうですね。女性を失礼だったりするんですね。でもやっぱりそのためにやっぱりさっきもありましたけど、たくさん女性を採用して、しっかりと管理職になれるような、そういう社内教育をしっかりやって、すぐには結果出ませんのでね。そうですね。ある程度の期間を置いて、やっていこうという、そういう法律だと思います。で仕事と子育ての両立、これも大変なんですけども、そこからキャリアと子育ての両立というところへ、目標をちょっと変えてきているそうです。荒崎さんもねお仕事しながら、さやちゃんと楽しく一緒に過ごしてますけども、やっぱりでもね、お仕事となかなかいろいろ大変な部分もありますよね。そうですね。どの辺がやっぱ大変ですか？やっぱり時間的なことが一番私は大変で、例えば娘が風邪をひいたりとかっていう時に、でもどうしても仕事に出ないといけないっていう時は、預け先に困ったりはしますね。病児保育っていうか。そうですね。
病児保育は那覇支部の政策委員会で政策提言を一応出したんですけどね、なかなかね難しいとこですよね。そうですね。その時しか利用しないので子供もなんか行きにくいっていうか、そうですよね。預ける方もちょっと心配ですしね。ですから資生堂っていう会社ありますよ、化粧品の、あそこって女性が多いので、そういう育児休暇とかをもうどんどん取ってくれっていうことでやったらしいんですけども、やっぱりみんな一番忙しい時みんな休んじゃうんで、結局休みづらくなっちゃって、みんなそれで例えば土曜日とか日曜日とかに女性が出勤してもいいよという新たな仕組みを作って、フレックスに近いような感じですよね。で土曜日とか日曜日休みの日に私は出勤するから、この時は育児休暇をっていうそういうやり方も企業によって取っているそうです。今のね話はさっきも言いましたけど301名以上の大企業の話なので、我々中小企業の中とってやっぱり女性を会社の中でいかに活用していくっていうか、っていうのはやっぱりこれは一つの大きな問題だと思うんですけども、那覇支部でですねちょっとアンケートを取ったんですね。同友会の、その中でですね、沖縄の地域社会において女性の社会進出に関する課題は多いと思いますか、ただ非常に思うが 34%、やや思うが 41%で合わせて75%が、女性が社会を進出していくには非常に課題が多いというふうに考えています。で中地さんの会社って女性社員はいるんですか？4人います。そういう人たちってやっぱりなんか不自由っていうかですね、ちょっと4人中3人の方は独身で子供もいらっしゃらないので1人だけ子育てしてるのは1人なんですけども、やはりその両立、いろいろ行事やら何やらで休んだり、やりくりをちょっとしてるっていうところはあるんですけども、うちは積極的にどうぞ休んでくださいという感じでやってますけどね。そうですね。だから休むのもそうですけど、やっぱちょっと午前中だけ休むとか、夕方からちょっと早く帰りたいとか、そういうのありますよね。そうですね。でまた残業ですね。残業ですよね。どうしようもない時なんかはやはり9時10時11時12となることもたまにありますので、女性は長時間労働はダメですね。ちょっと大変ですね。でもね、やっぱ女性だけだとその長時間労働はやらないので生産効率は上がるらしいですよ。男はダラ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 やるけれども、女性はもう次があるからチャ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 ってやって、だから女性が増えると効率が生産性が上がるというデータがあるみたいなんですよ。で女性が社会に進出するためにですね、具体的に何が問題ですかっていうアンケートを取ってるんですけども、やっぱり一番多かったのが託児所ですね。こういう施設が不足しているというですね。でも那覇の場合は一応計画は立ててて、来年2年後ぐらいには一応施設は計画的には作ってるらしいんですけども、なんか来年ぐらいにはもうだいぶ待機児童減るという、今とこまで来ているんですけどね。ただ今ね那覇支部の政策委員会でも問題になってますけど、保育士さんがいないんですよね。そうなんですよね。結局物はできても保育士さんいなければ定員が増やせないので、そこは問題ですよね。保育士さんを何とかしようという政策で今まとめてますけれども、あとですね、企業の中でなかなか実施が女性がね、社会進出にあたって企業の中でなかなか実施が難しいと思われるものがやっぱり、代替要員の確保。大企業であれば人が多いのでね、ある程度じゃあ代わりに助け合ったりできるんですけども、中小企業で人数が3名とか4名だと代替要員の確保が難しいというところ。産休育休の間ですよね。ただね、有崎さんとかアルバイトでしたが一人ね、その方が何かで病気とかで休んだ時はどうしてるんですか、代わりは。もう私がやってる感じですかね。大変ですね。
中さんとかどうですか？いやうちは比較的人数にどうにかなる部分がどうにか、設計屋なんで、1.5 働こうと思ったら 1.5 働けるし、そこら辺はどうにかなるのでみんなでカバカバーしやー、してますね。あとやっぱその産休育休の実施、それから変則勤務の実施、さっき言った早退とか、遅れて会社に来るとか、そういう変則勤務の実施、こういったのはなかなか難しいと。あと職場復帰の支援、やっぱり自分の会社のこと、自分の会社の仕事のことがよく分かっている人を復帰させたいんだけれども、難しいですよね。そうですね。で今うち対象になる方がいないので、あくまでもその将来はって話なんですけども、在宅でもいけるんじゃないか。いいですね。会社のパソコンみんな持って帰ってもらって、うちも結局就業時間内ずっとパソコンとにらめっこなんで、特に女性職員は、そうなると例えば午前中に2時間打ち合わせに来てもらって、残り家でやってもらってもいいのかなっていうところはすごい助かると思います。特にね在宅勤務っていうのはもう IT が発達していると、沖縄はまだそうでもないですけども、都会に行くと通勤に1時間とか1時間半かかるわけですよ。でこの時間が往復2時間とか3時間いらないわけです。だからその間仕事ができるんで効率上がるんですよね。なおかつ子供と一緒にいられるので、そうですね。でだからその、在宅勤務とあとその最寄りの駅にそのオフィスを置いとくっていう、そこへ社員は行って、会社の来なくてもそこで仕事をして帰る、すごいいくつか拠点を持ってるっていう、そういう話もあるそうです。であとですね、面白いデータがあって、あなたの会社は以下の人材のうち採用 しますかしませんかってありましたね。新卒、中途、女性、中高年、一番多いのが女性なんですよ。女性人材を採用したい、条件次第で採用したいっていうのが一番多くて、89%、だからやっぱね、社会自体が女性の求めてる、また日本は優秀な女性が多いですから、そうですね、だからそういう働きたいと思ってるけどもなかなかいろんな問題があって働けない女性がいるっていうのは非常に社会としても大きな損害。そうですね。あとこれ僕は個人的に思ってるのは最初社内で会社の中でキャリアアップしていくっていう話があったんですけど、私は女性は大企業の中で上に上がっていくよりも荒崎さんみたいに企業をして社長をやっていった方が僕は女性に合うと思うんですよね。すごい方がたくさん周りにいらっしゃるので僕も思うところありますけどね。理由はですね、やっぱ女性って正義感が強いので、曲がったこととかと妥協はあんまりしないので、大企業だとね非常に妥協したい、根回ししたいっていうねそういうことをやるんであればもう自分が起業して社長になって、自分のやりたいようにやっていくっていう、そうですね。そっちの方がいいのかなというふうに思います。女性のね社会進出っていうのはまだまだいろんな大きな課題がありますから、この時間では話し尽くせませんけれどもね、今後ともやっぱり有能な女性を、が社会で活躍するということは非常にいいことですので、今後ともまたですね、いろんな形で私たちも応援していきたいと思います。以上をもちまして本日のホッシーの経済こぼれ話終わりたいと思います。ありがとうございました。星崎さんありがとうございました。次回の放送は2016年3月25日金曜日の予定です。毎月第4金曜日21時になってますよ。お聞きの放送は FM レキオからお届けしております。インターネットサイマルラジオを通して全国の皆様にもお届けしております。それでは次回のホッシーのみんな集まれまで皆さんグッバイ。さようなら。さようなら。グッバイ。さやちゃんまたね。またね。お疲れ様でした。ありがとうございました。今日はありがとうございました。付き合っていただきましてありがとうございました。面白かった。今お腹すいた。今食べたかったから。ちょっとねまだやってるちょっと写真を。
フェイスブックに載っけるので。ラジオデビュー。写真撮ってもらっていい？どういうことでアンケート写真撮ってもらっていい？あ、ナシの制作委員うんナシ部で撮ったんですけどね。これちょっと公開しようと思ってるわけよ、うんみんなにね。その方がいいと思いますよ。せっかく綺麗にまとめたんで。こっちで写真撮ってもあ、らって。はい。お願いして。まあちょっと撮ります。止めていい？あ、止めていいです。止めていいです。